コンバットマンとサムの芦屋楽し屋二人旅。レジャープールアクアシちゃんには福岡県内最長のウォータースライダーがあるんです。流水プールやちびっこ冒険プールなど設備も充実。プールから隣の海水浴場に出入りもできるんです。航空機に出会えるサイクリングスポット。屋内大型遊具に高さ10メートルのクライミングウォール。とっても癒される。花火大会では毎年大勢の人が県内外から集まります。ナイアガラと打ち上げ花火の共演は圧巻。神秘的な風景に感動。茶の湯の世界で知らない者はいない芦屋釜。一度途絶えた茶釜作りの伝統を見事に復活させました。2024年にリニューアルした資料館では国指定重要文化財の茶の湯釜9点のうちの一つ、芦屋荒レジしんなり釜を見ることができます。室町時代当時の形をほぼ完全にとどめる貴重な一品です。これが芦屋町ブランド認定品の芦屋釜もなか。芸術の秋には芦屋砂像展がおすすめ。映える写真がたくさん撮れる。昼と夜で表情が違うから2倍楽しめます。夏には海沿いに真っ白な浜夕が咲き誇ります。夏井ヶ浜浜夕公園は恋人の聖地に認定されてるんです。鐘を鳴らしたら幸せになれる。楽しい芦屋に来てね。